僕は落ち込む時はですね、時間制限を設けて落ち込むんですね。で例えば何かうわ俺はもうダメだって思う時っていうのは時計を見てですね30分間とか15分間をワンセットにして落ち込むんですよ。っていうのは落ち込むことのネタなんていくらでもあるわけですよ。なんかダイエットがうまくいかないとかですね2ちゃんでこんなこと書かれたとか何を言ってもいいんですけども、落ち込むネタなんて探せばいくらでも出てくるんですね。なのでそういう時はですね落ち込む時間制限っていうのを作っておいて、その時間だけ落ち込むと、その代わりしっかり落ち込む、逃避しない、しっかり落ち込んで15分間落ち込んで、15分間落ち込んだらもうワンセット、もう15分間延長したいかどうか自問自答するんですね。で延長したくないのもうこれで十分だと思ったらそこで落ち込むのやめる。延長したかったら15分と。でそれができたら苦労しない。そうなんですよ。これね僕結構人に言うんですけども、みんなですねそれができないんですよね当たり前ですけど。だからこれがなんか多分特別な心のセッティング方法だと思うので、じゃあなんで僕はこういうふうに落ち込んだりすることを時間を決めたりすることができるようになったのかっていうので、落ち込む時、心配する時、悩む時のコスパを僕は考えるんですよ。コストパフォーマンスですね。でコスパが悪い落ち込み方はしないようにしてるんですね。具体的に言うとですね、何か悩んだり落ち込んだりすることっていうのはその後あるいいことのために落ち込んでいるはずだと思うんですね。例えば受験勉強というのは何のためにするのかというと、受験勉強という辛いことをしている時間かける辛さの面積の合計値が受験に成功していい大学に入って得られるものより少ないからこそみんな受験勉強するわけですね。だから東大勉強に4年かけてなんか受験失敗している人は、僕はそれはもうすでにコスパという概念からして悪いと思うんですよ。こういうふうに見てください。はい、こっちが嬉しい、こっちが辛いです。受験勉強っていうのは1年しかやらなかったらその後東大に合格して嬉しいことっていうのがこんぐらいあるのでですね、なんとかこう釣り合いが取れるんですよ。ところが3浪4浪5浪としてしまうとですね、辛いことの面積が東大に入って嬉しいことを上回ってしまうんですね。じゃあこんな辛いことはやめた方がいいよというふうに考える。同様に悩むこと、落ち込むこともですね、悩みの深さとその継続時間によってですね面積がどんどん増えちゃうんですね。でそれによって得られる嬉しいことっていうのをですね明らかに上回ってしまってるんだったら、その悩み方は下手だということになる。下手だというかコストと得られるものっていうのの比率を考えてないということになると。悩んだり心配性だったりする性格はもうどうしようもないかもしれませんけれども、それによってさらに損するのは嫌だなというふうに僕は考えちゃうので、この悩みのコスパを上げるためにですね、なんか悩んだり心配する時っていうのは時間を区切る、または面積を区切るというふうに考えています。面積っていうのは何かっていうと、僕はスマートノートっていうのを本で紹介してるんですけど、大体僕はこんな感じで1日あたり1見開きですね、ノートを取るようにしています。でこれ何かっていうと、すごく悩んだ時とかすごく考える時はこのノート一面にガーって書くんですね。でノート一面に考えるのであればいくら悩んでも OK と。これは何でかというと、この面積っていうですね限界値があるから。いかに小さく文字を書いても限界値があるから。悩む時に際限なく悩んだり際限なく心配したりするとコスパがどんどん悪くなってきちゃうんですけども、ある面積があると人間っていうのはこれで自分の悩みが終わりなんだっていう有限性が分かるんですね。なので自分に合ったですね限界の作り方ですね。僕の場合は面積が多いです。時間で15分だけ落ち込もうとか30分だけ落ち込もうということもやりますけども、大体面積ですね、この範囲内で落ち込もうとか考えようとか心配しようっていうふうにやる方法をとっています。